สบายดีラオスのてっちゃんです。วัสนาです。てっちゃんのラオス語とんでも8分の時間ですよ。ラオス語を習いたい人のためのとんでもないラオス語講座です。http:// てっちゃん .net ラオスラ毎回このウェブサイトに入って勉強してください。ファイルなどが最新のものに更新されています。子音の演習をします。何度も言いますが、日本人がラオス語を学習するにあたって一番大きな問題は子音です。もう一度問題点を挙げると、1、子音自体に無気音と有気音がある。2、中子音、高子音、低子音の区別がある。3、この区別によって母音の成長が異なる。4、さらに母音、子音及び成長記号との組み合わせで成長が変わる。この中で無気音についてはどうしてもできなければ無視してもどうにか通じます。しかし、中子音、高子音、低子音の区別は成長の基礎になるので絶対に必要ですからしっかり勉強してください。次の3点を頭に入れながら子音の演習をしてください。子音の表の中子音、高子音、低子音を必ず頭に入れながら発音してください。そして表になっていなくても読めるようになってください。ラオス文字を見て発音できるようになるまで絶対に次に進んではいけません。それでは一緒に発音してみましょう。กขอคองอจอสอซอยอดอตอถอทอนอบอปอผอฝอพอฟอมอยอลอลอวอหออ๋อหองอหยอหนอหมอหลอวอ自分で読んでみてください。出てくる文字を声を出して読んでください。
それではまたお会いしましょう。พบกันไหม